させていただきますので、下書きが終わった方から事務所で。さっき丸のあるクリアの方が裏に水を塗ってください。それが一番効果的やからやってるわけで、軽いできないことはないけども、こう木ですね、こっちは道だからちょっとずつ違うのニュアンスが、この長さがだから思いっきりやったら濃くなります。太いのでたくさんやればね。でちょっとやったらほとんど出ませんので、これは構成合わせは言われへんの。それぞれが感じることやから。で何も感じないっていう人はちょっとこう同じように刺繍みたいになってたらよろしい。それでも OK にします。ゴロゴロゴロってなる。丸やだからあれがゴロゴロってなる。やっとわかりました。チェックしながら、機械でチェックしながら進めてください。あんまりわからなかったらあかんね。わからな。さっき自分が聞いた線が、その白い線を黒にせなあかんわけです。要するに溝の中にレタスを入れろ。かなりめり込ませなあかんって。だから入ってないようにな。もっと入れる。うわーって入れないと入ってくるの。ク本が歌もらいですよ。探してもらったら。は塗り残し、今のまま置いときます。光の当たったとこだけを塗っていくわけです。その塗り方は明るいところから徐々に暗く。だから道路は本当はグレーですけども、一応白を先に塗って、その白の上から土色になるようにグレーとか薄い茶色とかを出していけばいいですね。毎回使うからもう同じのやることなんだね。入れること一番上のやつがそれが確認して、一番遠くはどれか。
一番手前はピントもあり、色も派手、明るい。向こうは弱くしたら勝手にできる。写真はそこまで出とらんからね。どうしても飲まなかったら一回定着してもらって。コロコロでも結構効果あるわよ。見てる。壁はもっと白く。空はやめて。壁の道を白くして。正しいイコール家ではないということだから、例えばね、これは東京でいろいろ連中と喋っていつも聞くんやけども、できるだけ見ないんやってモデルをパッと見て、あと空想で描いた方が狂ってくれるんですよ。あいつらうまいから見てしまうんだけど、どうしてもそれはマイナスと思っている彼らはいかに違う方向へ行くかということはモデルをあまり見ない。ただもうそこ掘ってこっちで勝手にたると、それぐらいその向こうへとらわれたらあかんから自由になるにはどうしていいかを考えてるんですね。だからそういう意味でもアマチュアの人も上手に描こうということは正しい形を描こうということではないということを認識してもらわないと勝負できないんです。だから上手に描いてるのに一個も認められないよって山ほどある。非常にトーンがきれいだから白から黒の段階が非常にきれいです。だから今日のテーマとしてはエッチングのような絵にしてほしかったからちょっと線が足らん。初めやったんやけどね、今やってしまったんで今から描き下ろしはできます。まあそういうところですね。でこの人もここの家のこの白さがとても美しい。それでここらにもこう線があったんやけどね、ちょっと隠れすぎですね。もうちょっと線が出た方がいいと思いますよ。なんか工夫しないとダメです。これラディッチョ一番危険やからね。これもね、本人も言うたけど、バンドーゲンという人が言ってたんです。その人のものの考え方とほぼ一緒です。はい、そういうことで今日はこれで終わります。